平和を創造する。神は私たちに和解の奉仕を託されました。2コリント5章18節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。神の愛はそれを愛する愛ですが、それを愛しているわけではありません。私たちが罪を犯し、私たちの罪は許されるべきものではありませんが、神の並外れた愛によって、私たちを許してくださっただけでなく、和解の務めも私たちに委ねてくださいました。2コリント5章18節。彼らも創造者である天の御父と和解することができます。そして、天の御父と平和な生活を送るとき、私たちはすべての人たちと平和に暮らすためにできることをすべきです。ローマ人への手紙12節18節。私たちは自分の善良さのせいで救われたのではなく、神の恵みに感謝すべきです。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を、時代を超えた美しい家族、ケシア、バハテラカ氏に同行し、次の称賛を伝えるために招待します。イエス様、あなたに感謝します。主よ、私はあなたにひれ伏します。あなたの栄光の御座の前で、私は称賛します。私は永遠に称賛します。あなたにすべての賛美がありますように、私はいつもあなたの御名を称えます。あなただけに栄光あれ、あなたの御名が祝福されますように。たとえ私たちが罪を犯したとしても、イエスを信じる単純な信仰を通して天の御父との関係を回復することができます。天の御父は、私たちの代わりに十字架で死ぬことによって、私たちの罪の記録を消去し、私たちと神との関係を回復してくださいました。あなたも私も、キリストにおける天の御父の許しの申し出を受け入れましたか？私たちは神の愛について他の人に伝えたいと思っているでしょうか？私たちは他者との関係において天の御父の恵みの経路となっているでしょうか？2025年11日の今日から平和を作りませんか？アーメン。今日のインスピレーション。イエスを通して天の御父と和解すると、私たちは御父の平和を他の人と分かち合うことができます。Bagimu terpujilah
hanya bagi